近所のスーパーに買い物に向かっていたところ、催してきたからスーパーのトイレに向かった。残念ながら個室は使用中だったのだが、すぐにすくだろうと待つことにした。というのも、駐車場からトイレを見た際に、通路のセンサー式の明かりが消えており、センサーが反応してから消えるまでの時間、駐車場の入り口からトイレに着くまでの時間から、かなり長時間こもってることが予想されたからだ。で、しばらく待っても出てこないので、くぬぬと思いながら時計を確認。自宅に戻るか悩むも、今離れたら直後に出てくる気がして離れられない。10分以上経過した時点で、自宅に戻るなら今出発しないと、間に合わないデッドリミットが訪れる。最低でも20分以上はこもってるはずなので、待つことを選択。しかし、出てこない。だんだん心配になってくる。もしかして宙で倒れてる？あと5分待って出てこなかったら、ドアを叩いてみよう。だが、返事がなかった場合が問題だ。店員を呼びに行くべきところなのだが、激しく動くとやばそうなのだ。ゆっくり歩いて行って、人が倒れてるかもしれません。ってどうなんだろう？などと思っていたら、ガチャ。と音がして鍵が開いて、宙から店員が出てきた。流してない。音も声もしてなかった。店員が出てきた。中に入っても使用した形跡はなかった。寝てやがったのか。とりあえず、店の人にチクっておいた。わざとらしく、あえてサボってたと言わず。水を流してなかったし使用した形跡もなかったので、掃除か補充か、何か仕事をしていたのだと思いますが、20分以上も待たされて非常に困りました。作業をするなら、扉を開けたままにするようにしてください。トイレを使用していないなら、使わせてもらえるようにお願いしたり、自宅に帰る選択もできました。正直、漏れそうで泣きそうでしたし、20分以上も音も声もしないし、宙で倒れてるんじゃないかと、心配で気がじゃなかったです。といった感じで、辛かった苦しかった心配だったと、とつとつと語りました。クビになるといいなぁ。